ミュージカル、マリポーサの花は、2008年に、宝塚歌劇団雪組で上演された作品。7話。水夏樹主演、正塚春彦作、演出。閉園作品は、ショー、ソロモンの指輪。白いマリポーサの花。学名、ヒーディキアム・コーナリアム、スペイン語名、マリポサブランカ英名、ホワイト・ジンジャー・リリーは名、花宿舎大国の支配と、 人々の様々な思惑の中で揺れるラテンアメリカ、熱帯エリアの、とある小国が舞台。元軍人のクラブ経営者と、自主独立経営を貫くプランテーションのオーナーの、娘との切ない愛を主軸に、反政府運動に関わるオーナーの息子や、元軍人仲間との揺るぎない友情を描いた。サルサをはじめとする陽気で、情熱的ながら、どこか哀愁を含んだラテンを音楽に乗せて展開する。 スリリングなサスペンスミュージカル。タイトルのマリポーサの花はキューバの国家。主人公が恋人へ生きる証として送り続けることになる白い花の名前である。宝塚公式ホームページを参考。ユリコ紫田もつ、マイリン、森崎かぐや、神霊香、両毛、リサ、小月春菜、晴れ花緑、マリ輝きとは、ユーズキ、レナ、スズオン、アヤ。 よしのほのか、この花へのり、とうしん、かずき、しろ、なぎさすず、まれよみらの、ひなずき、おとは、しふうすい、おう、みやびみつき、とうすいさらさ、いろどりなぎしょう、とうかひな、しょうのかやさくら、おおすみれい、はなしろまい、まいえんるり、ほかぜなるみ、はなかぜのあい、あせいじゅう、つずらんまや、りゅうどうまさ、せんせせい、こうは、れお、じゅしゅうかか、ゆうといりや、 九条情はす、甘根さら、大器量、安洲や好み、高みのるしゅう、メからら、ありがとうございます。